ミライラハウス TV 第8回、お送りします。今回はですね、テーマは、インクルーシブスイーツということで、こちらにパティシエさんコックのコックコートを着た、方が、来ていただいておりますが、始めていきたいと思います。改めましてですね、ミライラハウス TV はミライラハウスに関わる、さまざまな人を、お迎えして、ゲストをお迎えしてですね、で、いろいろな活動や活動を、お聞きする、ダイバーシティ&インクルージョンな情報発信と交流の番組になっております。で、こちらは本日はですね、ミライラハウス東京から錦糸町にあるんですけれども、こちらから、お送りしております。本日パーソナリティを務めさせていただきますのは、ミライラハウススタッフの、生駒ゆめです。先にちょっと私の自己紹介を少しさせていただきます。私は、こうミライラハウスでアルバイトをしながら、普段はですね、学生をしております。ピアノの調律の学校に行っているんですけれども、調律師を目指して、日々勉強中といったところです。はい。本日はインクルーシブスイーツということで、インクルーシブスイーツって皆さん、 なんか どんな風にイメージしますかね。なんかスイーツって聞くと、ね、もうそれだけでワクワクするんですけど、私はスイーツ大好きなのでワクワクするんですけれどもなんか今日はそうですね、そういうところも、お聞きできればなと思います。ゲストの、清水佳代さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい。では、簡単に、自己紹介をしていただきたいと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今、ご紹介いただきました、インクルーシブスイーツパティシエ清水佳代と申します。今日はお招きいただきありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。インクルーシブスイーツのもう第一人者である、清水佳代さん、お越しいただきました。いろいろお聞きしたいことがたくさんありますので、本日はいろいろお聞きさせていただきます、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、では、本題の方に入っていきたいと思います。さっきから、何回も私が言っているインクルーシブスイーツ、今日のテーマなんですけれども、はい、改めまして、インクルーシブスイーツってどんなスイーツなんですか？インクルーシブスイーツというのは、はい、誰でも、はい、みんなが一緒に同じものを食べて、はいはい、同じ空間で楽しめるスイーツになります。あ、なるほど、はい。具体的に言いますと、はい、もう本当にあの妊産、障害が、嚥下障害がある方、はい、あとはそのちょっとこう飲み込みが弱くなってきている方も、あとは普通に健常者の方も、はい、みんなが一緒に食べられるスイーツなんです。あ、なるほどですね、うん、あ、じゃあ嚥下障害でちょっと飲み込む力が弱いような方でも、うん、飲み込みやすいスイーツっていうこと、ね、そうですね、はい。あ、そうなんですね。いや、いいですね。なんか今までそういうのってあまりなんかあったようでないのかなっていうふうに思うんですけれども、はい、どうなんですかね。今までちょっと私の前職になっちゃうんですけれども、はいはい、あの勤めていたお店が、はい、やっぱりその飲み込みやすさに配慮したスイーツというのを作っていて、はいはい、すごくいろんな方に喜ばれて、はい、笑顔にしていたスイーツだったので、はいはい、ちょっとお店がね、9月末で、今年の9月末でちょっと閉店してしまったんです、はいはい、そうなんですね。そうなんです。すごい残念なんですけれども、はい、でもやっぱりそういったスイーツっていう存在がまだまだ広まっていないのか、でもやっぱり食べていただける方っていうのがすごくたくさんいらっしゃるっていうのを、はい、
っぱこの前勤めていたその8年間というところで目の当たりにしたので、はいはい、このスイーツは絶対そのどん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 伝えていきたいなっていうようなスイーツなので、はいはいはい、あ、じゃあ本日はそうですね、なんかその良さをいろいろお聞きできればなと思います、うん、すごい素敵ですね。なんか遠慮障害の方とか、まあ、お年寄りもそうなんですかね、うんうん、そうですね。なんかやっぱりあれやっぱスイーツってこう家族でとか、うん、こう友達とかこうみんなでこう囲んで同じものを食べるっていうのがなんか幸せ、それも一つの楽しみ方だったりするので、はい、かと思うので、なんかそれみんなが同じものを食べれる、うん、遠慮障害の人がのためのとかではなく、うん、遠慮障害の人も楽しめるっていうことで、うん、はい、インクルーシブっていう意味ですかね、はい、そうなんですね、わかりました。なんかこのインクルーシブスイーツになんか適しているなんか食材だったり、なんか食感だったり、すみません私まだよくわからないんですけれども、なんか調理方法だったり、なんかどういう工夫をされているんですかね。簡単に言うと、はい、飲み込みが弱くなってくると、はい、口の中でこうベタベタしたものとか、はい、口の中でこう綺麗にこうまとまって飲み込めなかったりすると食べられないかったりするんですね、はいはい、でそういったものを解消するように作っていくスイーツなんですけど、はいはいはい、食材でいうとやっぱり簡単なところで言うと寒天とか、あとはそういったあのゼラチンもそうですし、ゼラチン、うん、あと、まあ、ペクチンもありますよね。ペクチン、うん、ペクチンって何ですか。ペクチンってあのよくケーキの表面がもうツヤツヤしてますよね。はいはいはい、ああいうありますよね、ありますよね、こうツヤツヤっとしてる、はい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 、ああいうのにも使われたりするんですけど、ムースの上とか、あ、そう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 、はいはいはい、ああいうのに使われていたりとか、そうそう、あとはそういったあの、なんか介護業界でいうとゲル化剤っていうのもあるんですけど、ゲル化剤、うん、そういったのも使っていくと、はい、口の中でまとまりやすくて、でなおかつ飲み込みやすい、なるほど、のが作れるものになるので、はい、そう、スイーツに限らず食べ物がうまく活用できるんです。あ、そうなんですね、はい、へえ、なんかということはあれですかね、こう噛んだ時にこう散ら、なんですかね、まとまりにくい方がまあ多くて、でそれをまとまるようにそういう食材とかを使って、でまとまって飲み込めるように、スムーズに飲み込みやすいようにっていう工夫をされてるって。そうですね、はい、なるほど、やべ、はい、よくできました、理解できました、素晴らしい、ありがとうございます、素晴らしいです。そうなんですね、なるほどですね。なんか食材とかは、うん、なんか勝手なイメージですけど、うん、なんかすりつぶしたりとか、はい、すればなんかマッシュしたりとかすればなんかいいのかなっていう、こう素人の考えなんですけど、そういうわけでもない。なんか清水さんが作られてるのは結構ケーキとかも多いですよね。とかなんかそういうのってなんか飲み込みにくいのかなっていうイメージなんですけど、そういったわけではない。マッシュしたらいいわけではない。そうですね。マッシュしただけだと、それだけでも大丈夫な人ももちろん、はい、たくさんいらっしゃるし、はい、マッシュしただけだと、うん、あの逆にその口の中でベタベタしてしまう人もいて、難しかったり、ベタベタ、そう、ベタベタ、 あとはこうもごもご、もごもご、なんか唾液の分泌、そうそうそう、あ、そうですね、うん、はい、唾液の量がやっぱ少ないと、はい、その口の中でこう
噛むっていう動作、咀嚼した時に、はい、その唾液がうまく出てないと、はい、その噛んだものをきれいにこう包んでこう、うんうん、まとめてあげることが、はい、うん、できなかったりするので、そういったことにも配慮しながら。そうなんですよ。なんかもうあれですね、なんか科学じゃないですけど、理科の実験的な感じの要素を感じられるんですけれども、うんうんうん、そうなのでケーキとかも、はい、ただムースとかプリンってなると一つの単体のものだから、はい、まあ一つのこのものを作れば、物性のものを作ればいいんですけど、はい、またケーキってなるとこういろんな層があって、そうですね、スポンジがあって、うん、なんかクリームがあってみたいなイメージなんですけど、ですよね、はい、こういろんなサンドされてる、はい、フルーツがサンドされたりとか、そうですね、はい、でやっぱりいろんな食感のものがあって、はい、ケーキってやっぱあるじゃないですか、はい、その食感っていうのも残しつつ、でも飲み込みやすく作るっていうのがやっぱり食べた時のケーキだっていうのが、ケーキ食べたくなってきました。そうですよね、うん、それがいいですよね、ちゃんと食感も残しつつっていうところがなんか今までと違うのかなっていうふうに思います、うん、いやありがとうございます。なんかところでなんですけれども、はい、本日清水さんがですね、なんとあのスイートポテトを作ってきてくださったんです。で、あの厚かましいんですけれども、あのちょっとあの食べ比べをさせていただけるということで、はい、ありがとうございます。本当に作っていただいて、はい、インクルーシブスイーツの、さつまいものでインクルーシブスイーツのスイートポテトと、うん、通常のスイートポテト、はい、2種類、作ってきていただきました、はい、ちょっと召し上がってもいいですか。はい、ぜひ、はい、召し上がってください。ありがとうございます、はい、いただきます。はい、本日清水さんに、作ってきていただきました。じゃじゃーん、じゃじゃーん。2種類あるんですけれども、はい、どのような違いがありますかね。はい、こっちの、はい、黄色っぽいものが通常のスイートポテト、はい、でこっちですね、はい、こっちがインクルーシブスイーツのスイートポテトです。あ、ちょっと色が違うんですか。はい、違いますね。楽しみです、はい、ではいただきたいと思います、はい、ありがとうございます。いただきます、はい、じゃあ最初にあの通常のスイートポテトから、うん、美味しいです。あ、よかった。あ、美味しいですスイートポテトですね、はい、通常のスイートポテト、うん、いや非常に美味しいです。で次に、うん、インクルーシブスイーツのスイートポテトの方をいただきます。どんな違いがすごい美味しい。すごい美味しいです。なんか滑らかですね、うん、なんかすって溶けるんですよね。そうなんです、そうなんです。滑らかです。なんか確かに飲み込みも断然こっちがしやすいなと感じました。あ、こういうことなんですね。そういうことなんです。でも味は変わらなくないですか。さつまいもですよね。さつまいもです、うん、へえ、これはいや、美味しいありがとうございます。なんかバター、なんか、うん、何どこが違うんですか。一番違いは最後の一工程だけなんですよ、はい、違いが、はい、これが、口の中でベタベタしない工夫にはなるんですけど、はい、よくなんだスーパーとか、はい、でお菓子の生花材料のところに、はい、よく寒天とか、はい、ゼラチンとか売ってる欄があるじゃないですか。ありますね、はいはい、あれのこれは今回使ったのは寒天を使っているんですね、はい、寒天ですか。はい、なんか全然そんな感じがしないんですけど。ですよね、寒天ってあんみつのコリコリしたやつの
そうですよね。ありますよね。あの正方え立方体。あ、そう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 。給食で出てくるフルーツ寒天のイメージがあるんですけど。そうなんです、そうなんです。そう、あれの寒天ってすごくコリコリしてて、口の中で、まあ、パラパラパラってなっちゃうじゃないですか。はい。なんかどちらかというと硬いイメージ。そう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 。口の中で押しつぶしても。はい。寒天がそれがパラパラパラってなっちゃいますよね。はいはい。なんですけど、その使い方とか合わせ方によってその寒天がうまくこのベタベタしたものをつるーっとこオブラートにこうくるんであげられるような、そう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 、え、面白いなんですよ。そうなんですか、うん、へえ。じゃあそういう、まあ、もちろんね、あの裏ごしとかもされているんだと思うんですけど、うんうん、はい、そう、まあ、取りきれないこの繊維感だったり、そうそう、通常のスイートポテトではこう残ったままのこのザラザラといいますか、うん、なんかこうお芋もさもさっていう感じのお芋感ですよね、はい、うん、をこう本当に消してますよね、はい、でもちゃんとお芋の味がして。そうなんですよ。すごいですね、見た目も。そうなんですよ。なんか見た目も何ですか、あの変わらないと言いますか、うん、ね、ちゃんとこう見ても楽しいし、うんうん、食べても美味しいしみたいな。これはみんなで食べたくなりますね。ですよね、やっぱりね。そうね、やっぱ同じ空間でこうやって一緒にこうテーブル囲んだ時に、はい、みんなでいただきますってこう食べて話したいじゃないですか。そうですね、うん、美味しさ共有したいですし。そうそうそう、いや素敵ですね、うん、いや、そうなんですね。いや、今日はありがとうございます。作ってきてくださって、貴重な体験させていただきました。よかったです、はい、次ですね、どんどん行きたいと思います。清水さんの、清水さんご自身のこう、はい、いろいろお聞きしたいなっていうふうに思うんですけれども、はい、インクルーシブスイーツをこういろいろ探求されて作られていてっていうことなんですけれども、どのような経緯で今のご活動をされるようになったのかっていうのをちょっとお聞きしたくて、なんかきっかけとかあったんですか？きっかけは本当偶然で、はいはい、元は本当にホテルでスイーツ作ったりとか、はい、ケーキ屋さんで作ったりとかしてたんですね。あ、そうなんですか？そうなんです。それで作ってる中でカフェでの働いてたこともあって、はい、で作りながら接客しながらっていうのがすごく楽しくて、はいはい、やってたら、はい、ちょうどそのやってたカフェが、はい、ちょっと閉じること、期間限定のカフェだったんですけど、あ、そうなんですね、そう、でちょっとそのお店あるそのカムリエっていうお店からこうオファーがあって、はい、で行ったんです、はい、でそこはカフェだから、はい、どうって言われて、はい、あ、カフェだ、カフェならやりたいと思って、はいはいはい、普通にはいって言って行ったんですよ、はいはい、そしたら入ってびっくり、カフェでも普通のカフェじゃなくて、はい、その嚥下障害、飲み込みやすいスイーツを作る、はいはい、そういった料理やスイーツを作るカフェで、それの運営だったりとか企画っていうところを店長としてって言って始まったのがきっかけだったので。じゃああれですか、最初からこう私はこのインクルーシブスイーツに興味があって、で転職ではなく、そう、転職した先がそういうお店、そう、ご存じなかったなかったんです、なかったんですよ。入ってじゃあ働きますって、働き始めて立ち上げだったんですけど、はい、その時点で、はい、じゃあこういうのやるからって入った時に言われて、最初からこうインクルーシブスイーツをこうに興味があって、それを突き詰めたいっていうで転職っていうわけではなく、そうなんです、転職した先でこう、うん、インクルーシブスイーツとの出会いがあってっていうこと。そうですね、たまたま、たまたまだったんです。たまたま、私もその嚥下とか、はい、
全く知らなくて、はい、漢字も書けなかったので最初、はいはい、難しいですよね、難しいですよね、演芸って、はいはい、そう、演芸とも読めなかったし書けもしなかったので、はいはい、あれは一体なんじゃこりゃっていうところから始まったんですね。いや、意外や意外です。そうなんですよ、なんかてっきりなんか勝手なイメージですけど、うん、なんかそういう分野に興味があってとか、うん、なんか周りにそういう方がいてとか、うん、きっかけなのかなって思ったんですけど、全然だったんです。じゃあ前職は普通にホテルとか、うん、カフェでスイーツ作られてパティシエさん、うん、はい、いわゆる一般的なパティシエさんだったんですか。そうですね、はい、面白いですね、はい、それでなんかだんだん面白いなってなったんです。そう、だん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 やっぱりお店に来る方たちが、はい、すごくこういい方たちが多かったんですよ。あ、そうなんですね、うん、でやっぱりその今もやっぱケーキが食べられないとか、うん、やっぱりスポンジがダメって言われていた人たちが、うん、やっぱ食べに来られてたりとかしてて、うん、でここのは食べられるのよとか、へえ、で本当にそのカフェで店内で食べていかれたりとか、はい、お土産で買っていかれたりとか、はい、本当にこう食べた後も感想を言いに来てくれて、ごめんなさい止まりますね、はい、はい、はい、いや、いろいろお聞きしてきたんですけれども、なんか清水さんが、インクルーシブスイーツをこう携わり始めて8年間というふうにお聞きしたんですけれども、うん、なんかもしこう、まあ、ホテルだったりとか、うん、この一般的なパティシエさんをこうずっと続けられて、でその8年間と、うん、で今こうインクルーシブスイーツ作られてる8年間、うん、なんかどっちの方が良かったと思いますか。なんか、ああ、でも8年間、はい、やっぱそういったインクルーシブスイーツに出会えてこう作っていくっていうのを知れて体験ができた8年間の方がやっぱ良かったですね。そうですよね、うん、きっと、はい、やっぱなんかいろんなこう一般的なこうパティシエさんでのお仕事とはまた違った視点でこういろんな出会いとか発見がありましたか。うん、ありました。やっぱりこう、なんだろう、普段自分がこう出会わない人たちにたくさん出会った8年間なんで、うん、これはすごく宝物だなって思います。あ、そうなんですね、うん、こう清水さんがそういう出会いがあって、でこういろいろ清水さん研究されて、うん、でいいなと思った方がこうたくさん集まってこられて、うん、で、ね、清水さんの周りにはきっといっぱいこういろんな出会いがあって、うん、っていうことですよね。はい、素敵ですね。いいですね。なんか、あ、本当すごいなって思います。なんかかっこいいですね。いやだって他にいないですもんね。こうインクルーシブスイーツと検索しても、うん、まだね、うん、出てこなかったりとかしますし。そうですね。清水さんならではの視点といいますか。うん、なのでこう自分でこう。言って、はい、広めようかなって言って広めちゃおうかなって。いいと思います。そうですよね、うん、これからのこう展望といいますか、うん、これからどういうふうに展望をお持ちなのかっていうのをお聞きしたかったですか。うん、はい、もう最終的な自分の夢は、はい、もう本当にいろんもうこじんまりでいいんですけど、はい、本当にそういったみんながこう集まって、はい、お茶しながら、うん、ご飯食べたりケーキ食べながらこうお話わちゃわちゃしてるような、はいはい、でそれが本当にその車椅子の方だったりとか、うん、もちろん視覚障害者の方だったりとか、はい、もう本当にみんながごちゃ混ぜになってても、はい、みんなでこう楽しめるところのカフェをできたらいいなっていうのはあります。いや、めっちゃいいですね。ぜひ作ってください。なんかそ
そうですね、うん、絶対あの超満員というか、もうこじんまりと、こじんまりとならないと思いますもう予約殺到みたいな1年待ち、2年待ちみたいな なんかそういうの望んでる人って多いんじゃないかなって思いますし、ぜひあの、はいはい、作ってください、はい、あのまたあの今はねちょっとお休みお店されてて、うんはい、あの直接買いには行けないっていうことなんですけど、はい、ぜひまたお店される時が来たら、はい、ぜひ声かけてください。いいですか買いに行きます。みんなの分買って、みんなで食べたいです。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ということで、本日いろいろお話をお伺いしたんですけれども、お時間の方もあの迫ってきたということで、締めの方にさせていただきたいと思うんですけれども、本日こうお話をいろいろお伺いして、やはり思ったのが、なんかやっぱスイーツってあの初めにも言ったかもしれないんですけれども、なんかもう私スイーツ好きなので、なんかスイーツってこう見るだけでももう幸せですし、食べて美味しいが幸せだし、それをみんなで囲むのが幸せだし、こうカフェとかあのケーキ屋さんとかもう行くだけでも自分はすごいワクワクするんですよね、うん、なんかそういったなんかそのスイーツっていうものをかける、なんかそのインクルーシブっていう視点、なんかインクルーシブってあれなんですね、なんか包み込むようなとか、うん、こう誰もあの孤立しない、うん、排除しないっていう、うん、みんなを包み込むっていうこの意味をかけたインクルーシブのスイーツっていうその視点をこう形にされてるシューズさんっていうのが、なんかこうお話をお伺いしててもすごい素敵な方っていうのが伝わりますし、なんかもう笑顔がもう ね私すごい素敵だなっていうふうに思うんですけれども、なんか人柄、なんかそういう考えとかがなんかすごいいいなっていうふうに、思いました。なんかぜひあの今後ね、こういろいろあの何ですか、こういろんな展望がお持ちで、それをこう形にいろいろ活動されているということで、あのぜひあの今後もあのいろいろあの何ですかね、あの私陰ながらこう情報を見ていきたいと思いますし、ぜひお店があったらあの教えてください。はい、はい、あのそうですね、あのぜひ今後もですねご活躍していく方だと思いますので、あの気になる方は検索とか、はい、いろいろしてみてください。清水さん、最後に何か一言、はい、なんかご感想だったり、なんか視聴者の方にお伝えしたいことだったり、はい、お願いしてもよろしいですか？そうですね、本当に今日こういった機会をいただいて、はい、で実際食べ比べていただいて、本当にそのインクルーシブスイーツってこういうものなんだなっていうのをこの体感してもらえたことがすごくやっぱり嬉しく思いました、はい、で話をこうしてもらった時に、あとこう自分もこう言葉に出すと、あこうだったこうだったっていうのがすごくやっぱりこう思い返すこととかもいっぱいあって、はい、本当にあのその今までやってきたことはここにつながってきたんだなっていうのを改めてインタビューを通してあの知ることができたので、すごくいいきっかけになりました。ありがとうございます。ありがとうございます。なんかそうですね、あの食べ比べ本日持ってきていただいてすごくあの美味しかったです。ぜひなんか普通に友達とかにあの言いたい。言ってください。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ということで、本日メアルハウス TV の、第8回目インクルーシブスイーツ展覧ということで、清水佳代さん、に来ていただきました。本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。